県職員出身の首長の強みとは？そうですね。例えばやっぱり中を知らないと、これはおかしいんじゃないかってしか言えないかもしれませんけど、中を知ってるとここの子はこういうふうにした方がいいんじゃないかっていうような多分言い方ができるんだろうと思うんです。おそらくそれは当然町にとっても県にとっても具体的に、物事を進めていくときには単なる批判とかじゃなくて具体的な提案ということでお互いにとっていいことだと思いますけどね。同じ県民またその町民、市民のために、一緒にですねやっぱりいろんな形で協力し、時にはやっぱり議論を戦わせ、やっていくということですから、私は国にもいたり県にもいたりしましたので、先ほどから言っているように内情を分かっているからこそ具体的な指摘ができるんだろうというふうに思いますし、それは自分の自信にはなっているかもしれないですね。自信っていうかな、確信にね。